で赤い光もあるやろ。じゃあ下に。あの子がほらね、ジャのヒレやろ。イルカが。炎見よったら安らぐわ。ほんまに最近カミカミやな。自分のセリフやな。日頃のもやもや。日頃のもやもや。鬼嫁に小言言われてが。言われて。言われる自分が悪いか言う人が悪いかどっちもどっちも。ビール持ってきた。ここファスナー閉めてきたの？閉めてはない。よかったね。飛びやすい。ほんで火もまあ飛ばんしな、バチッと使ってこの受けがあるけん。飛びよったね。いやほら上に出とう分はほら飛ぶけど、あれやったら皿でこう。皿であれがええんや言うてポータンどほんだけどあれの方が高いぞ。値段の問題じゃないよ。あれがええ言うて手入れが楽なんじゃない。あれで別にバーベキューもできるからごっついもん言うてポータン買いた。ほら初心者の考えることや。そのくせ1回か2回しか作れないな。そんなことないやろ。3回ぐらい使うと。どういうほな変わらんか。びっくりするわ。本当にこれで、いいとこでやった。大池。やった？大池でもやったよ。一人でやったな。一人でやった。2回や。そうか。あとは暑いけんのお母ちゃんがやめときっていうしよう思ったけど。これ笑われるわ。何を思ってやろうやった。真夏に。こんなただの火遊びじゃない。火つけたいみたいな。くべるよ。またする。まだするよ。まだ夜はこれからや。まだ8時前や。ケツが湿っとる。巻き買わんでもいけたな、十分。あるもんね。出ましたね。ある。おらんけんびっくりした。大人の世界に浸っとったんじゃ。もうちゃんも大人の仲間入りするか。大人の仲間入りにするか。
が飛んできた時に顔にバッて吹くやん。ほら、あかんあかん、こんなん言うてとっちゃん。なんかのとこに壊れていかん。どうよ、こいつか。どうじゃ。難しい。この子がお母ちゃんなしの。おばちゃんはいける。ほら、ぐるぐるいいよ、ちょっそうなん。やばいな。まだちょっと寝るまでに1回ぐらい行きそう。そうなんや。全然やまだ、そこまで。ぐーっとはなるけど。俺は腹減っとんちゃう。お腹はいっぱいや。お腹減ってないけん困ったと思って、せっかくいろいろ食べたいのにと思って。明日6時41分やって日の出が。コーヒー飲みに持って。さあほなけんど東が東が向こうその広いのは向こうあるんでじゃあこっちか東こっちかそしたらなんか損した気分やな。今目開けとく。さっき目つぶりやったな。できた。ほな中入っとくか。おい日の始末だけしてから。なんでいつまででも見とけれるやん。見ときな。朝までか。アホよ。いつまでも見とけれるよ。こうなんでやろなこの昔わかんない前世。赤ちゃんと中入っとくか。こたつある。こたつ入っとく。お父ちゃんはまだこの日の始末せん。消えてしまうまでここで待つ。いやある程度板ねあれに入れて上に網かぶせて火飛ばんようにだけする。じゃあほな中入っとくか。じゃあ死んだふり入っとくか。よいしょ。
狭いと言うても広い四国の中。うん。この狭いと言うてもこの広い四国の中。まさかのな、私の前にな、同じこの服着とる人が立った。おや。女の人が全く一緒。なぜここで。びっくりした。もーちゃん、お母ちゃんと間違わんかったか、この人。若かった。若かった。お母ちゃんの半分ぐらいの年やったけど。ほんなら30代か。なんで。ああ、玉ねぎ。おう。かぶりも昔と取れて。ああ、とったな、誰か。ここから入っていけるんだ、ちょうど。うん。よいしょ。おい。入ろう。こんにちはって。これどない。ちょっと待って。これ外から。あありがとうございます。よいしょ。ほな入ろう。入ろう。うん。知らん道県あかんな、綺麗に見えんな。なあ、もっちゃん。母ちゃん。もっちゃん。いた。さあちゃん。